係嘅，我承認，我都察覺到咧，我嘅日文咧係有啲啲嘅退步。じゃあ順番に今話した中でね、はいチェックしていきますね。チェックね怖いです。今話してみてどうでした？説明。想像より難しいです。間違えたらラッキーと思ってくださいね。でここでこんにちは，書です。咁大家都知道咧，我一開頭係用留學生嘅身份嚟到日本啦，咁最後咧都係好順利咁考埋個 JLPT 嘅 N1 啦。咁雖然咧我嘅日文程度咧就未去到一個母語嘅 level 啦，但係咧聽講讀寫咧，你基本嚟講都冇乜問題嘅。咁喺日本日常生活咧都可以叫做綽綽有餘嘅。不過咧最近咧我就收到唔少觀眾對於我日文嘅留言。係嘅，我承認，我都察覺到咧，我嘅日文咧係有啲啲嘅退步。咁啱啱嘅幾年啦，我一直都喺日本嘅企業度返工啦。咁即使我冇刻意咧去學或者去做一啲 revision 都好啦，即係我嘅日文嗰個語言能力咧係慢慢喺呢個日常生活裏面咧累積同埋鞏固嘅。但係咧，自從我離開咗朝九晚六嘅工之後，成為呢一個全職 YouTuber 之後咧，基本上我每一日嘅生活就係一條友長時間喺屋企剪片，整一啲以廣東話為主嘅片啦。跟住我同人交流嘅機會咧都大大咁減少咗。而家同我講得最多嘅日文咧就係得返我嘅 Dana Katsuki 啦。咁當然啦，你喺日本生活，你每一日出去買嘢啊或者食嘢，你都係會用到日文同店員去溝通嘅。但係咧對比返之前職場，你要每日用敬語啊，用一啲商業日文啊，又或者嗰種咁高頻度嘅溝通咧。即係而家呢兩種語言環境係根本係兩個世界、兩個層次嚟嘅，令到咧我係深深體會到一件事咧，就係語言咧你唔用係真係會生疏咯，同埋你要保持嗰個語感咧，你就係要不停咁去練習。當然啦，我係唔會咧強迫自己要去到好似母語人士咁樣咁 native 啦，但係我會希望自己可以更加自由或者更加自然咁樣咧去同到當地人去溝通嘅。咁既然我已經係意識到有呢一個問題嘅存在咧，我就唔可以忽視佢啦。所以咧，我最近都開始嘗試唔同嘅方法啦，即係例如咧，我最近係開始睇返日文書嘅，同埋咧，我係有請 Katsuki 咧去糾正我嘅日文嘅。老實講咧，佢一路以嚟係冇乜點樣去指出我嘅錯處，可能一來又驚即係傷害到我嘅弱小心靈啦，二來就係我哋已經相處咗咁耐啦，即係即使有少少錯，佢都會なんとなく啊估到我想講啲咩，就唔會特登講你呢度講錯咗喎咁樣。另外咧，我而家剪片嗰陣咧，我都會盡量加日文字幕啦。咁雖然好多字幕都係用 AI 去生成嘅，但係你要知道咧，廣東話翻去做日文嘅字幕嗰個準確度，老實講唔算話好高，所以我係需要好花時間去睇翻啲日文字幕去修正。咁對我嚟講，其實都係一個練習日文嘅機會。既然我係一個長期 work from home 嘅人啦，我就決定試用一下最近一個好流行嘅語言學習平台 iTalki 咧，去揾一個日文老師去提升翻我嘅日語能力。咁首先咧，我就要喺 iTalki 上面揾一個啱我嘅日文老師啦。咁 log in 咗 iTalki 之後咧，其實就可以喺尋找老師嘅頁面度咧，直接去 search 老師嘅。咁其實咧，我之前咧已經略略咁睇過呢一個平台啦。咁所以個系統已經幫我咧 default 咗係揾日文老師嘅。咁如果咧大家想係學其他語言嘅話，其實可以揀翻咧左手邊咧係可以更改翻語言嘅種類。除咗日文之外啦，咁呢個平台仲有好多其他語言嘅選擇嘅。哇，連勁冷門嘅孟加拉語都有咯，好正。咁其實我之前咧都有試過其他嘅語言學習平台啦。咁但係咧我即係經過我幾次咁去睇過 iTalki 嘅成個版面啦，我覺得佢嘅特色就係呢一個平台上面咧好多都係母語者去擔任翻個老師，咁即係日文為例，大多數嘅老師都係日本人嚟嘅。當然啦，好多人就話唔係喎，啱啱初學日文嘅話咧，最好就揾翻識講廣東話嘅香港老師，又或者大家可能國語叻嘅，咁可能揾翻啲台灣嘅老師咁樣，就可能會啱啲啊，因為呢啲老師都係由零去開始去學日文，咁佢好知道咧
即係學習者啦、學生點解會卡喺呢一個 grammar 度咁樣，同埋可以用咧熟悉嘅語言啦，同埋加埋老師佢自己學習嘅經歷啦，咁去解釋翻呢一啲嘅地方。但係我自己就覺得，即係當你日文學到一定嘅程度之後啦，你應該係試下用日文去理解日文，而唔係 keep 住停留喺用母語去理解日文嗰個 level 度咯。同埋除咗 grammar 之外啦，我自己覺得listening 同埋 oral 嘅訓練都係好重要嘅。當然啦，一定係有一班好勁嘅發音超級標準嘅非母語者啦。咁但係我自己都覺得，如果可以同一啲受過專業訓練嘅日本老師去學嘅話咧，其實成個效果係更加理想嘅。咁 iTalki 啦，佢上面咧其實係有超過成千位嘅日文老師。咁其實你喺嗰個 search 嘅版面度咧，你就可以睇到譬如老師嘅簡介啊、學生嘅評分啊、佢 total 教咗幾多堂咁樣啦。咁你 click 入去老師嘅個人嘅 profile 度咧，你就可以睇到更詳細嘅佢嘅簡介啊、學生評語啊、佢提供嘅課程嘅種類啦。咁同埋咧老師嘅自我介紹嘅片。咁我覺得整體嚟講，成個平台設計都係非常之簡潔啦，揾老師係好方便嘅。最後咧，我就決定要揀呢一個咧，就叫做 Masaki 嘅老師啦。咁其實喺佢嘅 profile 度睇到啦，咁佢就住喺神戶嘅，就同我一樣，就係都係住喺關西啦，感覺就好似特別親切啦。咁其實我啱啱都有睇過佢嗰個自我介紹嘅片啦。咁其實佢都喺日本企業有一個好長嘅工作經驗。咁我諗咧，佢應該會俾到一啲實用同埋一啲真係喺日本即係社界社會上面係會真係用到嘅日文嘅建議咯。咁同埋咧，佢嗰個課程好針對到我嘅弱點啊。中上級初級ビジネス日本語or會話の練習係一個針對會話能力提升嘅一個課程。咁對於我呢啲想加強 oral 訓練嘅人嚟講係非常之啱。咁呢一個咧，老師係有提供30分鐘嘅一個叫做體驗嘅課啦。咁我就決定咧去上一堂，睇下佢可唔可以幫助到咧解決我而家嘅問題。こんにちは。おはようございます。まさきと言います。はい。はい、この度はご予約いただいてありがとうございます。こちらこそ本当にお近いただいてありがとうございます。メッセージいただきまして、今日本に8年ぐらい住んでいらっしゃって、はい、N1 を合格されて、ギリギリで、ギリギリでいいんです、はい、いいんですギリギリで、はい、今日常会話とか職場では少し間違いがあるけれどもっていうところで、敬語とかは不自然になるということなんですよね。そうですね。その言い方の種類を増やすとか、間違いを修正していくみたいなところが目標っていう感じでいいですかね。はい、そうですね。はい、お願いします。はい。中級以上、ね、上級の方向けにはどんなレッスンやってるかと言いますと、フリートークで練習したりしていますね。フリートーク。フリートークでも何かテーマを決めてみたいな感じで、例えば日本語のニュース記事に関してどういうことがあったとかっていうのを説明していただいたり、それを読んだ後のその周さんの意見とか感想とか、あるいは私が質問してそれを答えていただいたりみたいなことをすることで、一番最初は例えば自己紹介みたいなのもしていただいたりはしてるんですけども、はい、ね、そのどちらかでちょっとやっていきたいと思いますが、はい、よろしいですか？お願いします。はい、怖いですね、間違えたら怖くないですよね。間違えることは間違えたらラッキーと思ってくださいね。ここで間違えないと修正できないというか、間違えたら謝る方もいらっしゃるんですけど、謝る必要はなくて、ありがとうございます。はい。ラッキーだと思ってください。簡単にだけ自己紹介をお願いできますか？いきなり緊張になります。はい。緊張しますか？大丈夫です。はい、はじめまして、私はシュウと申います。8年前は香港から大阪、日本に来ました。今大阪に住んでます。ちょうど2年前も日本人の旦那と結婚しました。いろいろ仕事もやったことがありますけれども、一応現在はフルタイム YouTuber として仕事してます。よろしくお願いします。はい、よろしく。はい、ありがとうございます。日本語はどうやってこれまでどういうふうに勉強してきましたか？10年前かな。10年前は香港にある日本語教室毎週通いました。いっぱい文法を勉強しましたけど、単語もいっぱい覚えたけれども、全く喋れなくて、30歳になると
海外行きたいですそういう気持ちもあってその時はじゃあ日本入学しましょうってじゃあ8年前自分の年齢バレちゃったけど日本に来てその時最初は千葉にある日本語学校で1年半ぐらいかな、勉強しました。学校だけじゃなくそれ以外のところで鍛えられました？来たばかりあんまりお金なかなかなくてだからちゃんとバイトしました。バイトの先輩たち周りの日本人はすっごく優しくてめっちゃ下手な日本語だけどでもみんなはちゃんと教えました。あと女の子いっぱいいて美容系とか恋愛系とかめっちゃ喋ってみんなの日本語以外の日本語をいっぱい教えてくれました。テキストにやばいとか説明できないけど、いっぱい使うじゃないですか。あとワンチャンもその時勉強しました。ワンチャンもね、そうね、そうやっぱり実践練習しかないですね、日本語はね。じゃあ順番に今話した中でね、チェックしていきますね、チェックね。怖いです。だからさっき言ってますけど、間違えたところを直していくためなので、間違えたことはね、恥ずかしいことじゃなくてラッキーだと思ってね。今一番初めね、緊張になりますって言ったんですけど、いきなり緊張になります。はい。緊張します。緊張になりますじゃなくて緊張にしますね。はい。緊張になりますっていう言い方はしないっていうこと。はい。あと2つ目は例えば8年前は日本に来ました。8年前は香港から大阪、日本に来ました。8年前に日本に来ました。私も結構2とかはとか女子でとか、とかあとは8年前日本に来ました。助詞を使わないパターンね。確かに文章を見たら例えば8年前に日本に来ました。分かってるけどやっぱり会話になると間違えました。いや大丈夫ですよ、ね。どんな仕事をしてましたかっていうのを説明するのって意外と難しくてちょっとそれだけやってみましょうか。最初は成田空港免税店恥ずかしいけど通訳として働いてました。その後に結構面白い仕事をやりました。プライベートジェット。その会社ではどんな仕事をしてたんですか、周さん自身。お客様対応で、もちろんお客様対応する時は英語、中国語、広東語で喋ったけど、やっぱり現場の方、例えば給油してくれるおじさんとか、給油ガソリン入れる方、いいですよ。他の日本人のスタッフにお願いするのでその時も日本語を使います。今話してみてどうでした？説明想像より難しいです。頭の中で編集するわけじゃないですか、ここのプレゼン力とかになってくるわけどどんな風に説明したらね相手に分かりやすく伝わるだろうみたいなことを考えて編集してどんな言葉使ってどんな順番で話そうかみたいなことをやって同時に話さないといけないってなると、めちゃめちゃ難しいわけですよね。みんなよくすごいできますね、周さん日本語上手ですってみんな先生言うから、なんかレベルアップしないんですけどって言われるんですけど、すごいってやったことなくて僕はきちんとというか、落ち込むかもしれませんけどさっき言ったようにやっぱラッキーだと思って間違えたそこ直せると思って落ち込んでる時間もったいないからその分ね覚えましょうっていうことです。頑張ります全部間違ったところ全部言ってるんですけど、逆にそれ以外の部分はうまく話せてるんですよね。で逆に本当にだから間違った部分って 5% ぐらいじゃないですか。先生ありがとうございます。優しいです。95% か、90% は話せてるわけなんですよ。で僕その部分はすごいって僕言わないから私間違いだらけでどうしようって思ってるかもしれないです。ネイティブに近づけるためにはもう少しね練習していかないといけないっていう部分はあるので、ねどこまででちょっと自分がねどこまでできるようになりたいかみたいなことも踏まえた上で例えばレッスンを受けるみたいなことをやっていただくのがいいかなと思います。あとは大丈夫でしょうか？大丈夫です。これから練習します。ありがとうございます。どうも今日はありがとうございました。こちらこそありがとうございます。失禮します。咁啱啱就上完呢個 Masaki 先生嘅堂啦，佢俾我嘅第一嘅感覺就係
佢好有耐性同埋好 systematic 好有系統嘅。若上堂之前有同佢講過我少少嘅背景，即係可能我係學日文程度係咁樣，但係有時有啲咁樣嘅錯，咁佢就好快就俾少少建議我，就話啊，如果你呢一個 level 嘅學習者咧，咁你就可能要做一啲 free talk。佢咪頭先叫我咩自我介紹啊，用日文講下喺日本做過嘅工作。其實我係有少少唔開心，因為我覺得，佢即係好具體咁樣指出我每個錯咧。其實我知道我自己錯咩，即係如果將頭先我講嗰個嘢變成一段文字嘅話，大家知寫出嚟係有時間去諗啦，你梗係會修正佢。但係因為講嘅時候，你就會無意識地講，可能唔小心講錯咗啲助詞，應該用爹嘅地方用咗呢，唔應該加哇嘅地方就加鬼咗個哇落去。我係有少少唔開心啊！點解我又創埋啲咁低級嘅錯誤㗎咁樣？老師有一個地方令到我釋懷咗，就係你唔好花時間去唔開心，所以我真係唔開心咗少少。但係佢就會同你講，你應該會覺得而家你喺我面前錯係 lucky，因為佢先至有辦法去指正我唔啱嘅地方，跟住令到我記得。我而家真係好記得頭先老師講嘅嘢。語言就係錯誤中學習咯。陣間下邊會有好多人 comment 我話，已經有講錯日文啦，學咗咁多年都咁樣嘅。我會釋懷。同埋臨尾寫都有補飛，其實話即係可能成個對話裡面啦，其實只係有5%係即係錯誤，佢好具體咁指出嚟。其實你另外嗰90%啊、95%啊，其實都係正確嘅。佢都有講話，我唔會成係話你すごい。如果我哋要精益求精嘅話，我哋就係 focus 喺錯嗰幾個%裡面，咁令到自己日語再可以提升。咁我今日都覺得自己係好 lucky，俾到老師去指出我嘅地方，搞到我想拍完條片之後想再睇下書，係咯。整體嚟講咧，italki 係一個好方便同埋好多元化嘅語言學習平台啦。即係好似我啱啱頭先咁樣講啦。咁除咗日文之外，仲有好多其他熱門嘅語言，就好似英文啊、西班牙文啊、法文、德文等等。老師都係嚟自世界各地啦，通常都係嗰個語言嘅母語者啦。咁你其實你睇翻老師嘅 profile 咧，佢哋嘅教學嗰個背景都係各有特色嘅。即係無論係初學者啦，又或者我都叫做咩進階學習者嚟講咧，我覺得都可以喺 italki 揾到一個合適嘅老師嘅。對於想加強 listening 又或者 oral 嘅人嚟講咧，我係非常之推薦嘅。另外咧，italki 嘅界面設計係非常之簡潔啦。你 click 入去咧，你已經可以睇到咧，老師可以俾人哋預約嘅上堂時間啦。咁而且係一課一付嘅，即係上一堂先至俾一次錢嘅。所以咧，你係可以好臨時咁揾個老師去上堂，係可以好靈活咁去安排你嘅時間。真係只需要網絡同埋有一部咧有鏡頭、speaker 同埋咪嘅電子設備咧，你真係無論你身處喺邊度都好，你都可以好輕鬆咁揾到一個老師同你去上堂。我自己都曾經分享過我去學日文啦，同埋準備考 JLPT N2 嘅經驗啦。咁冇錯嘅，我覺得自學又或者靠自己係好重要嘅。但係你定期去揾人去接觸去外語啊，又或者甚至你揾一個老師去指出你嘅盲點咧，我覺得可以係好提升到咧我哋個學習嘅效率。如果你希望透過 italki 咧提升日語嘅能力啦，甚至學好其他外語嘅話咧，只需要點擊下面 info box 嘅連結啦，輸入我嘅優惠碼ELING咧，咁你就可以享有首次試堂買10蚊美金送5蚊美金嘅優惠。咁咧名額得50名嘅咋，先到先得。咁如果你真係好想學好日語，又或者甚至外語嘅朋友，就千祈唔好錯過啦。老實講咧，我而家即使住喺日本都好啦，即係我只要同日本人嘅接觸少咗，我都好感受到我嗰個語言嗰個語感係生疏咗。更何況係喺香港咧，即係我相信日常可以接觸到日文嘅機會應該係比我更加少嘅。所以咧，唔好俾自己咁辛苦學翻嚟嘅語言荒廢咗啦。你要持續咁去接觸呢一個語言，保持翻呢個語感咧，係對於外語學習嚟講係非常之重要嘅。透過 italki 啦，無論你而家身處喺邊度都好，你都可以隨時隨地揾到專業嘅老師進行1對1嘅練習，保持翻個語感，不斷提升翻自己嘅語言能力。其實咧，我除咗日文之外咧，我係對西班牙文係有興趣嘅。咁我陣間都去 italki 睇下咧，有冇一啲合適嘅西班牙文老師咧去上堂先。
如果大家有任何學習外語嘅心得啊，又或者一啲加強 oral 嘅方法咧，就歡迎下邊留言俾我啦。咁大家都記得 check 翻 info box 睇翻嗰個優惠詳情。咁有興趣嘅朋友就唔好錯過啦。咁我哋下條片見啦。よろしくお願いします。拜拜。如果你中意我呢一條片，記得 subscribe 我嘅 channel， 俾個 like 我，同埋 share 俾朋友，仲可以打開個鐘仔，就唔會錯過我任何一條更新啦。ご視聴いただきありがとうございます。